ムビナナドルビーシネマ見てきました。新宿バルトナイン未来の通風の服で行ってきました。ちなみに今日のスケジュールこちら、入り口からアイドルがお出迎えしてくれんのすごいよね。めちゃくちゃ綺麗だった。今日も推しが可愛い。音響はサラウンドが本当にすごかった。ドルビーアトモス版よりもさらに進化してて、本当に会場にいるかのような臨場感だった。スクリーンに映ってるアイドルの位置が本当にそのまま聞こえてくる。だから一人一人の歌声がめちゃくちゃわかる。どのグループもそうなんだけど、特に7人のアイドリッシュセブン、16人のピーシーズオブザワールド、ウェルカムフューチャーワールドは本当にすごい。今までまるで聞き取れなかったトゥモローエビデンスまで聞き取れる。もちろん歌だけじゃなくて MC パートもバッチリ。映像はコントラストと色彩がはっきりしていてめちゃくちゃ綺麗だった。白と黒の表現がすごいから暗転した時本当に何も見えなくなる。ストストの白もめちゃくちゃ綺麗だった。まとめるととんでもないサラウンドでライブ会場にいるような臨場感、そしてめちゃくちゃ綺麗なスクリーン、とにかく最高の体験ができるから行ってみて。